できるよ。ノンオイルでとってもヘルシー。作ってみてね。米粉、塩、砂糖、よもぎパウダー、ベーキングパウダー、ぐるぐる混ぜて、そーっと混ぜてね。豆乳、お箸でしっかり混ぜるよ。来ました、桜はカルディに売ってるよ。レンジで3分しっかり膨らんだ和菓子みたいなパン、食べてみてね。